皆さんこんにちは。私たちがピンズピンズです。堀田涼香です。畑です。スナイデルです。本間彩香です。スナイデルこそスナイデルことですね。今日は何をするんでしょうか。今日はですね、カバンの中身大公開。イエーイ。ちょっと待って、聞いてないよ。聞いてないよ全然。だって台本に書いてあります。あはい、聞いてない。はい、手でやってくださいっていうのが台本に書いてある。全部言わないの。これ全部言わないの。ここれない。なんだよ。できんになっちゃう。できんになっちゃうよ。もう。できんになっちゃうよ。ということでね、クッキーに自分のこれ使ってるバッグですか。はい、バッグですね。それを。え、ちょっと大丈夫かな。見せれる？水の中に。うん。整えてきた。ちょっと整えてきた。ちょっとこれさ、いつもよりは音が出してきた。大丈夫。中身のゴミは捨てた。あ、私も砂とか入ってるから。砂砂って何？たくさん出てきたんで、まあ、気になりますね。ということで、はい、紹介していきましょう。フリソリティーズ。はい、というわけでまず第一トップバッターは、はい、森田涼子さん。森田大丈夫。その実際バッグに何入ってるの？ちっちゃくない？確かにこの中に、あ、それかわざとそれにしてきた。もしかしてちっちゃい。なんか、いや、あんまり大声では言えないんですけど、なんかちっちゃいバッグ使ってる人ってなんかちょっといい女なみたいなのを見て、めちゃちゃくしてまあ大きいバッグじゃないんだよね。内緒だよね、はい、ちょっと閉まってないんですけど、いや、ま、なんかね、せっかくじゃないでしょうか。カバンの調子があるの、閉まるとき閉まないとき、今日ちょっと閉まない。あ、今日はじゃあ具合悪いんだ。気温とかね。そうそう、気圧とかで、そう湿気具合でね。これはエモダのカバン。かわいいロゴ。そう、エモダが好きなので、なんかエモダです。かわいい。なんかこのサイズ見ててください。はい。いや、でかー。お財布です。いや、財布でかー。お財布です。これはもうずっと使ってかわいい。かわいい。そして、はい、あ、ぶち込んでる感じで、いやいやいや、すごい、あ、カラフルの、このままぶち込んでる。まずですね、化粧道具で、まず服入れカラフル。いいですね。これは撮影の時とかは、撮れちゃった時に替えがないと困るから、替えとして、朝、突っ込んできました。私、絶対化粧直してる時、涙袋が直したいから、ファンメイクのダブルライン。涙袋ぷっくりやもんな。これなんでしょう。せーの、ビューラー。正解です。持ってる。うん、知ってる。これめっちゃいいの。あと、こちら、アンドビーのファンシーラー。あー、鏡がね、ついてるんですよ。だから、化粧直し使えるし、なんかヨレたとこもファンデーションでファンシーラー直せるから一石二鳥。あ、鏡としてそれ使ってるって感じ。それもある。で、リップがシュウエムラ。うんうん、素敵。かわいい色。これめっちゃ好きなのね。深い赤めっちゃ好きやで。そうなんですけど、まあこのポーチがね、ちっちゃいので、私はポーチ入ってね、バッグですね。はい、このポーチもポーチみたいなやつだね。いや、なぜポーチ、まあなぜポーチって言ったかというと、これはもうメイクポーチ兼お財布みたいな感じなんですよ。で、私は最近はジャンバーのアウターのポケットをカバンにして。斬新。あ、まあいいんじゃないですか。そうやって活用していくのが大事ですよね。だからここにちゃんと持ってきたのね。できた。このカバン紹介。さすがにそうだよね。中身を紹介していきます。はい、まず右ポケットから、はい、メガネです。おお、2回入れメガネ。はい、メガネですね。まだあるの、まだあるの。え、結構マジでまだ入ってます。イヤホン。これはやばい。え、なんでか言っていいですか。これ、はい、買って3日でね、やっぱつなくしたんですよ。わかる。わかんない。あとまだある。まだあります。バージュ。あ、ちっちゃい。すごい。これは5000か、なんていうの、5000アンペア。あ、5000円か。すごい。え、実際のね、まだあるよ。まだある。もうこのバッグでいいな。もうこんにゃくバッグ。マスク。マスク大事、大事よ。大事。いいこと、いいこと。スマホケース。なんで？なんで？と携帯。以上。お、だいぶボリューム。すごい。もうそのあのジャンパーってかアウターがすごいよね。ここまで来たら。え、どう、結構あるよね。あるわ。え、なんかね、1個言っていい？バッグを大きくすればいいと思う。ありがとうございます。確かに。言おうと思ったけど言えなかった。確かにね。言ってくれた。検討しますわ。うん、続きまして、私綿毛のカバンを紹介させていただきます。よっしゃ、来た。先輩。でででで。お、大きい。でけんですよ。ごめんなさい。なんかさ、このいい女の朝に出すのなんか暴かれてたんですけど。いや、いいですよ。これあのシーンめっちゃ安かった。あ、ちゃんとシーンとかでそういうの。シーンの3000円しないぐらい。え、なんか安心した。めっちゃシーンとかで買い買ってないの。え、安心。みんなファン喜びな。まず財布はじゃん、バーバリーのものを使ってます。
見たらいい。財布だけはなんか高いの使えって言うじゃん。財布だけ高いの買ったらお金入ってくるよみたいな。で、去年金粉バッって買いました。あ、去年買ったバッなんだ。はい、でもちょっとなくしそうなので、あのエアタグ入れてます中に。で、一番でかいのはこれ。あ、これ丸ごと、はい、丸ごと入れております。化粧ポーチです。なんかすごい感動しちゃった。丸ごと入れてることに、うん、化粧直しでいくつかピックアップするのがすごい苦手 で、 でこういう撮影の人かはもう丸ごと持ってきちゃう。はい、で次は、はい、これが鏡。あ、可愛い。あ、ジルだ。いただいたジルも。でもいい女感。え、わかる。これめっちゃ似合う。やばい。あ、無理無理。え、似合う。形から入ろうかな。可愛い。いいじゃないですか。使ってます。はい。これは前髪スティック。これこうやってつけるとなんかこうキープされるみたいなやつ。お、次回入りパターンですね。そうですね。なるほど、次回入りパターン。これに入りきらないものは、もう、こうやってるんで。マスク。マスクして大丈夫です。これはいただいた目薬です。本当にドライアイがエグすぎて。あ、ドライアイなんだ。こんなのをいただきました。これめっちゃいいやつですよね。これ一応とてももう超いいやつ。あれ、また買いの。あ、どんどんバラバラになってきて、大丈夫ですか、これ。ちょっと不安になってきた。イヤホン。おお、だいぶバラバラに。そう、あのエアポッドなくして、今これ使ってます。あと私ミンティア大好きで、ミンティア派。え、やばい。種類が絶対カバンに3つは入ってます。なんか小腹空いた時とかに食べると気持ち悪くなって食欲が抑えられるっていう。あ、裏技。あんまり真似したくない。あんまり真似したくない。なので主食です、私のミンティアさん。いいね、バラバラしようなんですよって。はい、はい、次は、ぜひ、紹介とか行ってくださいね。こういう役立つと思いますよ。あと、過去ペン。これ、あの、これ大学に行くのに使って。教科書が入るから。はいはいはい。だから、これ、大学のペン。あと、あと、これは、あの、ヨネダ2000のステッカーが入ってた。使ってあげないんです。あの、入れて、一緒に、お守りに。ああ、なるほど。持ち歩いて。かわいい。で、これは、ダイソーで売ってた、香水の後前が。ああ、持ち歩く。フリスの時は匂いついちゃうつけてないんですけど、うんうん、お出かけ先でこうつけれるように。何使ってるの聞いていいですか。これなんだっけ、なんか最近変えたんですよ。はいはいはい。あ、いい匂い。なんかすごい女の子って感じ、うん、これでモテようと思ってます。彼氏募集中です。こっちもです。はい、続いては最後、私シナイデル本もやかが参りたいと思います。いい女よ。いい女よ。ありがとうございます。スナイデル憧れだもん。でも、思った。スナイデルっていう、スナイデル系女子になりたい。なるほど。慣れてますよ。嬉しい。ということで、じゃあ、カバンも紹介しちゃうわ。財布から。はい。じゃん。あら、おー、用品。いや、もうこれも、去年私も買ったばっかですよ。やっぱね、お財布はいいの使った方がいいから。そう、そうです。大事よ。次買い替えるなら、つって、買いました。大体なんかみんなが入ってそうなものを出しちゃうので。あ、そう、お願いします。で、これがまずモバイル充電。あら、大人が使う。でかい。そうです。スマホでしょ。で、あとは、これ鏡。あら、あれ？ジルなの？あれ？ジルなの？これもちろんファンの方がいいと思います。え、待って、いい女。まあその感じですね。はい、あとはこちらの、 あの消毒液。もう新しい。すごい消毒大好きで、しないと落ち着かなくて。今後意外となんかさ、しっかりしてる。ムーナさんに見えてね。びっくりした。いや、結構ガチガチ。これはもう元から入ったから楽しみになってきた。で、やっと今やっと。ちょっと皆さんね、いろいろ次回だったと思うんですけど、私はこちらちゃんとポーチに。ね、待って、なんジェラック系のポーチに入れてます。ちょっと汚いんですけど。色汚いですけど。でもなんか黄ばんでんじゃない。やめなさいよ。もうまあでも。吉岡は一番高いですか。いや、絶対高いと思います。何も言えない。え、ハンカチでしょ。え、ね、待って、動画だから入れてきた。え、マジガチ、いつも入ってる。ハンカチは、これはマジで入ってる。だからそうなんだ。そうだよ、だから意外と。で、ティッシュもちゃんとあるでしょ。素敵。そうで、目薬替えの、あ、いいね。あとは薬一応その頭に入れてきて、待って、やば。入れてカラコンもちゃんと替えも入れてます。あ、1個なの。あ、もちろんですよ、ちゃんと2個ね。で、まあ、マスクで、これエアポッツ。かわいいね。うまっ。仕方ですね。アーニャじゃない。で、これガチメガネですね。目悪いんだ。目、ね、悪いし、あのカラコンずっとしてるとアレルギー出ちゃうんですよ。あ、だからそう、結膜なんかアレルギー性結膜炎みたいので。次回入れしないよ、メガネはね。別にジャンパーのポケットに入れる人とかいないじゃん。いない、ね、それな、うん、なんかあった気がするんだけど、うん、次、これが普通の目薬。さっきあったよね、目薬。あれはコンタクト用で、これコンタクト外した時の。なるほど。ビタミンの目薬。ビタミン。
ビタミンもくださるよ。あとは、あの私はニッティアじゃなくてガムハなんですよ。あとは、メガネの曇り止め。やばウェットティッシュ。持ち歩きみたいな。ポーチ。お、何が入ってるんですか？はい、リップとか、あと前髪直すやつ。前髪直すやつがね、カバンに直入れしません。私、コース直入れなんですよ。ポンって。ちょっとわかる。でもそう、あと最後に、なんか私、タバスコを落としたの。これは私が悪いんじゃなくて、タクシーの運転手さん。お仕事が遅い時とかは、タクシーから自宅まで帰るんですよ。その時に、なんか2回目ぐらいのたまたま同じおじさんが立って、辛いもの好きコスコあげるよ。毎日食べるよ。もう開けたことある。10リットルだったらどうする？もう今もう1杯あとなんか5分とかかもしれない。それ食べ物に食べたりしようと思った。ダメだよ。なんか思い出に入れたことある。あ、思い出だ。あ、オッケー。なんかあれまあこれが本物でなんかさ、本当なの？これ本当本当なんか怖いもん今。ジャグレーリー。はい、ということで3人のカバン見ていったんですけど、はい、どうでしたか？私は2人に1個ずつ真似したいとこあった。ヨークはまずカバンが小さいのがシンプルにいい。いいね。パパちゃんは逆にその大きいじゃないですか、バッグが、うん、なのにこのバッグの中に余裕があったから隙間みたいな、はい、私パンパンなの逆に。あもうどこかなみたいな感じだから、その余裕が欲しいな。ありがとう。でも私はもう、はい、ポーチを持ってみようかな。ぜひともポーチを、うん、これちょっとわたちゃんが次ポーチ持ってたら結構私感動しちゃう。本当に、はい、参考にね。頑張る。持ってください。今年の目標それにする。私はあのわたちゃんのいいなと思って、まず参考にしたいなと思ったら、うん、カバンを大きくしてみようかなって、うん、新しいその選択肢を与えられてみてよかった。でもすごい今までは目の前のことしか見れてなくてちっちゃかったんですけど、今日こうやって綿毛さんに大きいカバンにした方がいいっていうアドバイスをいただけて、なんていうかすごい勉強になったので、ありがとうございます。労働授業ね、なんかすごいなんか学校の授業をしてるみたいな感じの、ね、作文みたいな。フィッシャリーズ。はい、ということでフリーズルキーのチャンネルではですね、毎回私たちがジョイフルエリさんの可愛いフリーズルキーを着て、いろんなことに挑戦したり、トレンド情報をお届けしたりしています。毎週金曜の18時に公開ですので、皆さんチャンネル登録と高評価と、あとこの新メンバーにやってほしいことなどありましたら、コメントで教えていただけたら嬉しいです。はい、ということでまたね、カバンの中身紹介、はい、しましょう。てか、ちょっと今日はさ、教えてもらったりとか、もらってたじゃん、事前に。そうですね。だから、あーなんか、無線とかあったかもしれないから、うん、確かに。なんか、今度、抜き打ちとかでいいですか？あ、抜き打ちでいいでしょ、次は。そう、抜き打ちでお願いします。ぜひ、よろしくお願いします。はい、はいはいはい、ということで、また次回見てください。はい、バイバーイ。バイバーイ。ありがとう。今日はですね、カバンの中身紹介です。おー、やばい、やば、聞いてないよ。聞いてないよ、ね、うん、みんな何にもやばいね。なんかでかいんやけど、ルールでかいね。おかしい。